はい、皆さんこんばんは、トミーヒルフィガーです。ディズニーツムツム、今日もやっていきたいと思います。はい、今日はですね、新しく出ました新ツムのこちらのエリオット、これを使ってですね、コイン稼ぎをしていきたいと思います。なんかね、常駐でしかもスキルままで32個タイプっていうことで微妙かなと思ったんですけど、意外とですね、コイン効率が良さそうなんですね。なので、まあ、野獣に匹敵するかどうかぐらいのレベルになってくるかなとちょっと思いまして、まあ私ですね、プレイスキルはまあ正直うまくはないんですけれども、まあ、比較的普通の人がやったらどれぐらい稼げるのかっていう目安をね、見ていこうかなと思います。ぜひね、参考にしていただければなと思います。ではですね、早速やっていきたいんですが、使うアイテムはね、まあ、54とプラスコイン。まあ、この2つがね、王道なので、この2つだけを使って、30分間、プレイしていきたいと思います。で今のね、コイン枚数ちゃんとメモってありますんで、ここから30分しっかりと、コイン稼ぎしていくんですが、最初のね、一プレイについてはまあ喋りながらちょっとやって、残りはね、適当に早送りでやりたいと思います。では早速やっていきましょう。スタートー！ゴー！始まりました。やっていきましょう、エリオット。なるべくこうやってね、タイムボム狙って、おー出た！早っ！いいですね。いきなり開幕、タイムボムスタート。いい感じ。はい。で、ツムがね、しっかりと落ちきってる状態で、なるべくスキル使っていきたいですね。はい。で、フィーバー明けにしっかりとスキル使ってね、なるべくフィーバーの効率を、効率？その、フィーバー明けにすぐフィーバー入れれるように、再突入できるように、スキルを使うタイミングね、ちょっとなるべく、まあ、全部は難しいと思うんですけど、僕どうしてもね、うまくはないので、タイミングちょっと失敗しちゃったりとか忘れてたりするので、まあ、なるべくね、なるべくそういう風にできるように心がけていきたいと思います。いや、いいよね。で、ジャイロ一応オンにしてますけど、野獣とはまた逆なんだよね。方向が。野獣の場合は、こう、右側にこう、傾けるような感じなんですけど、エリオットは逆で、左上の方にちょっとツムが、こう、登るような感じで、配置してる方が、消去数が若干上がるかな。まあ、そんな変わんないけどね。なので、まあ、ジャイロやんなくてもいいかなっていう気はするんですけど、まあ、若干やった方がいいんじゃないかなっていう。やんないと、なんかこう、左上の方がちょっと欠けてたりとか、結構するときがあるじゃないですか、ツムの落ち方によって。真ん中が盛り上がっちゃってみたいな。ああいうときちょっとね、消去数やっぱもったいないので、まあ、若干傾けれるようにしといた方がいいかなと思いますね。うん。まあ、ジャイロ使い続けるとね、ちょっと疲れちゃうんですけど、まあ、その方がいいかなと思います。はい。でなるべくね、通常というかスキルが溜まってないところで、まあ、ロングチェーン、タイムボム狙えるぐらい、パッと見ね、繋げられそうだなって思うところ、特にデカ爪とか使って、いけそうだなと思ったところは、しっかりとタイムボム狙えるようにやっていきたいと思います。ああ、いいね、いいね。5000はいきそう、いきそう、いきそう。結構時間なくなってきたけど、あ、やばい、スキル溜まってない。こういうね、通常時の時間をなるべく少なくしたいですね。今ちょっともったいなかった。やばい。やっぱ、マイツムの振り方だよね。前半結構さ、スキルループとかしてたので、そうね、マイツムの振り方によっては、あーやばい、これもったいない。フィーバー明けにすればよかった。あー、こういうのをなくしたいですね。これでだいぶね、秒数だいぶ変わってくるので、あーもったいないな。ミスなくやれば、ね、6000とかいけんのかな、それぐらいじゃないかなと思うんですけど。ほい。まあ私上手くはないんでね、その辺は。上手い人だったら全然もっといくんだろうな。OK、最初は5640ですね。はい。じゃあ残りこのままね、すぐプレイして稼いでいきましょう。30分間頑張ります。
30分終了。疲れた。いや30分間でもやっぱ集中してるとどっと疲れが出ますよね。もうね30分コイン稼ぎやるとやっぱ疲れるんだよな。まあまあまあいいでしょう。ということで、結果が出ましたのでね、計算とかもしてきましたので、どれぐらいの効率だったのかちょっと発表していきたいと思います。はい、まず単純にですね、増えたコイン枚数なんですけども、まあ、プラスコインとかやってるんで倍率によってねこの辺はちょっと左右してくると思うんですが、今回私30分間で増えた枚数はなんと47,962 コインです。いや結構増えた、結構増えましたね。いいです、いいです。で、プレイ回数がですね全部で10回プレイすることができましたので、まあだいたい1プレイ3分ぐらいですね。うん、そんなぐらいです。でやってて良かった時は5600コイン台とかでした。うん、6000はねちょっとねいけなかったですね。はい。で失敗した時はね4400コインっていうのがありましたね。で平均すると、スコイン倍率作る前のコインの平均が5157コインでした。まあ私のねプレイスキルですと、まあ平均だいたい5150枚ぐらい、まあ5000ちょい稼げるかなぐらいの感じでした。はい。でね、倍率がねあんまりちょっと微妙っちゃ微妙だったんですけど、1.1 倍がね3回、1.3 倍が半分の5回で、1.5 倍がね1回だけで、残り1回がね2倍が出たんですね。まあそれは良かったんですけど、まあ 1.5 倍がね1回しか出なかったのでちょっと微妙かなっていう感じですね。はい。まあそういう内容で、47,962、まあだいたい48,000コイン増えたんですけど、まあ倍率がねしっかりと平均値出てくれれば、ずっとね平均すると高倍率とかも来るので、まあだいたい 1.4 倍ぐらいが見込まれるかなと思うので、まあ今回の私のこのアベレージ一プレイ5157コインで、まあ 1.4 倍平均で出たと仮に想定しますと、30分間で見込めるコイン稼ぎの量はなんとですね 49,199 コイン。いやーいいねいいねいいね、結構稼げますね本当に。なのでまあだいたい5万コインぐらい30分で稼げるってことは、1時間、まあ、時速に換算すると時速10万コイン近く稼げる積むっていうことが分かりました。これは野獣とかハムとかとあんま変わんないよね。なのですごくいい積むだね。うん、常駐の32個タイプで考えるとこのコイン稼ぎはかなり優秀です。はい。まあ特段ねこれだけ育てようって思う人はいないと思うんですけど、たまたまね、たまたま他のコイン稼ぎがない状態でこのツムエリオットだけ育っちゃったっていう時は、まあエリオット頼みでコイン稼ぎするのもいいかなと思いました。はい。いやあれですね、もう32個でもこのレベルが出るっていうことは、やっぱねツムツムも結構いいツムがどんどん揃ってきて、平均的にねこうレベルがちょっとずつ上がっていってる気がしますよね。底上げされてるっていうか、29個、32個でも結構ねいい粒がちょいちょい出てきてるんじゃないかなと思います。そこそこ強くなってるよね。はい、そんな感じがしました。ということで、こちらのですねエリオットの30分コイン稼ぎの動画は以上にしたいと思います。またね気になる粒があればね、こうやってねコイン稼ぎの効率とかやっていきたいと思いますので、よろしくお願いいたします。少しでもね参考になった方はぜひ高評価チャンネル登録よろしくお願いします。ではまた次回の動画でお会いいたしましょう。ポミーヒルフィガーでした。したっけー。